またもや台風接近中。今回接近している台風は21号です。非常に強い勢力で日本列島へ接近しています。過去2018年にも同様の台風21号が日本列島を直撃しました。また、今回も似たルートとなっております。前回上陸した際はかなりの被害を被りました。停電や車の横転、特にトラック、そして人が飛ばされることもありました。近畿地方や東海地方を中心に、200万の木を超える大規模停電が発生しました。被害状況は死者14名、負傷者980人、重機の全半壊一部損壊9万7910棟、床上床下浸水707棟、かなりの被害となりました。早くても27日、月曜日には日本列島へ直撃する見込みです。お仕事や学用があると思いますが、不要不急の外出は控えるようにしましょう。それでは、ハブアグっていい。